最後の仕上げっと。あとはちょっとのチーク。あれ、ブラシは？あ、これ役に立つじゃん。切ったって気づかないでしょ。これをペンシルに刺して使うだけ。 DIY メイクアップブラシよ。ねえ、そろそろ行かない？手を洗わないとな。この石鹸の香り気に入ったわ。いけない、滑りやすいわね。捕まえた。あれ、冗談でしょ。ちょっと石鹸おとなしくしなさい。横に滑るのはなしよ。ああ、もうなんでそうなるの。何かできることはあるはずよ。ああ、トレイね。そうそう、はい、お入りなさい。そこが新しいお家。まったく。あれ、どういうこと。石鹸がぐにょぐにょになってる。うわ、こういうの耐えらんない。もう、いや、使いたくもない。もういい、新しいの使おう。でもトレイに入れたら二の舞よね。考えて、ジェニファー、考えて。そうだ、その手ね。いつものホットグルーを使うときよ。綺麗に長方形を作って、口を内側に開けて、滑り止めの波もかけば、これでよし、完璧。さて、手を洗いましょう。新品の石鹸って気持ちいいわ。そしてその石鹸がここに乗るというわけ。うまくいった、水がはけてるわ。これなら石鹸が滑らずぐにょぐにょにもならない。一件落着。このセッティングパウダーすごいわ。お次はペンシルで眉を少し塗りつぶしてね。全然ずれたし。なに、直せばいいのよ。あれ、もっとすごくなった。そしたらこっちを揃えなきゃ。アジュリー、長くかかりすぎじゃない。眉毛が育ってく。はあ、なんでそうなったの。笑わないでよ、またやり直し。平気よ、助けてあげる。ほら、鉛筆貸して。コツは毛抜きよ。見せてあげる。ペンシルで毛抜きの先に色をつけるでしょう。そしたらそれを使って輪郭を作る。へー、わー、うまくいったねえ。これで形が安定するわ。あとは整えてなじませて。これ本当に天才。わあ、うまくできたわ。メイクの救世主ね。どういたしまして。ああ、遅刻するわよ。イエーイ、バブルバスのお時間。リラックスしちゃうんだから。タブレットも用意したから長く入っちゃおう。動画を眺めるわよ。あ、飲み物も欲しいわね。あー、このチャンネル大好き。あ、ドリンクが空だ。これはここに置いてっと。よし、これでファンタが注げるわ。あー、タブレットがどこ行ったの。救出しないと。あー、バブルバスのお時間。動画が楽しみだわ。でもタブレットが危なっかしいな。何かできることはないかしら。あ、洋服ハンガー。これなら絶対うまくいくわ。これを引っ掛けてジップロックを用意すれば、場所も安定するし濡れずに済むわ。これをハンガーに挟めばっと。よし、これでお風呂が映画館に。
バブルバスにおしゃれなストローに。さて動画動画と。あーもうびしょ濡れ、ぐしゃぐしゃじゃん。髪もダメ、メイクもダメ。うわあめっちゃ降ってたわ。傘持っててよかった。そんなずるい。うわ何があったの。お天気にやられた。あー髪の毛なんとかしないとね。あーそうだわ、いいこと思いついた。ほらあそこのハンドドライヤー、頭を下に入れて、うまくいくから私を信じて。よしそうよ、これで髪を乾かして。おっそ、髪の毛きれいになった。ほら言ったでしょ、ずっと気分良くなったわ。あー朝シャワーのお時間ね。髪はキャップで守って、ボディースクラブを。おーこれで体中綺麗になってやるんだから。よしこれで十分ね。ゴシゴシゴシと綺麗なお肌。おー背中に届かない。体が硬い。もういや壁を使えば。ダメね大失敗。そしたらそうだグルーガンの出番。波線を描いて、よしそして間に点線を描く。わあ、かわいい模様になったわ。よし、これでいいわね。うまくいくかしら。ああ、いいかも。手を使わずに背中を洗える。皆さんが出会った最悪のバスルームトラブルはコメント欄で教えてください。動画のお友達との共有とチャンネル登録をよろしくお願いします。新着動画をお楽しみに。